こんにちは。僕は高校生の頃から政治とかにすごい興味があるんですけど、僕の同世代の方たちが全然どんどん政治から遠のいてって、そういうメディアとかテレビとかも全く興味示さなくなってって、投票もみんな何も考えずに行かないとか、とりあえず自民党でいいやっていうなんか言葉をすごい聞いて、なんかもっとみんなが政治に興味持つにはどうしたらいいかなって考えてるんですけど、どういうふうに考えていますかね。はい、どうしたらみんなが政治に興味を持つのか、ご質問いただきました。1番目の候補お願いします。はい、1番私ですね。いいですか。はい、なかなかその政治に興味を持てないでテレビとかとも遠ざかっちゃった、すごくお気持ち分かりますよね。だってそもそも今テレビとかが政治討論とか一切やんないでしょ。なんでか、なんでだと思います？視聴率稼げないからですね、数字なんですこれで。今後どうやって政治に人々が興味を持っていく、起爆剤というかね、それがあるんだろうと考えますと、明確な起爆剤はないですけれども、一つはやっぱりなんで皆さんここに集まってるんでしょうか。既存の政治や与党政治に怒ってるからじゃないんですか。そうですよね。僕はこの怒りが非常に重要だと思います。なんかこうどうでもいいやっていう感情って怒りじゃないんですよね。なんとかしなくちゃ、国や社会をなんとかしなくちゃっていう怒り、この怒りの気持ちが広がっていくこと、これが実は政治を変える最大の原料なんですというふうに私は思います。以上です。令和新選組代表選公開討論会、続いての候補お願いします。はい、山本太郎です。政治に興味を持たないことで誰が一番得しますか。皆さんですか。残念ながら興味を持てなかったって人たちが 50% 以上、つまりは投票に行かない人たち。結果どうなったかって言ったら、30年この国は衰退を続けました。所得の中央値だけで131万円下がってるってさっき言いました。貧困の世帯どんどん増えてってます。格差広がってます。一握りしか勝たない世の中になっちゃったんですよ。どうしてか。そういう仕組みを政治で作ったから。政治に興味をないって人たちが増えれば増えるほど、社会をコントロールしている資本家や政治家たちがより得をしていくんですよ。興味を持たないんじゃない、みんなで興味持って逆に動かしてやろうぜってひっくり返せるんですよ。どうしてかって、この国のオーナーみんなだからってことなんですね。話はものすごくシンプル、難しい話じゃない。難しいことだったら私そもそも芸能人辞めてない。これはすごくシンプルな戦いで勝てる目があるからやってるんです。一緒にやりましょう。ありがとうございます。令和新選組代表選公開討論会を行っております。続いての候補お願いします。ご質問ありがとうございます。とりあえず自民党に入れとこうかみたいな人が結構周りにいるんですか。いや、とりあえず令和に入れとこうかって、ね、いう空気作りたいですよね。それを実現本当にしたいと思う。それはみんなの力でできるっていうことが一つと、あとやっぱりもう一個は主権者教育っていうのを投票率が高い国はちゃんとやってんですよ。しかも国のお金でやってんですね。で、例えばスウェーデン の, グレタ・トンベリさんっていう気候変動で金曜日のストライキたった一人で始めて、もう世界中の若者が動き出したっていう女性いるじゃないですか。スウェーデンの国は国がしっかり予算取って中学校や高校で模擬投票とかをちゃんと政治家一人一人みんなが調べてやってんですよ、社会科の授業とかで。だからそういう国づくりをしていきたい。だから地域の中からも心ある先生たちが、地域の総合授業とかでやってるところあると思うけれども、そういったところに若者たちがどんどん参加してもらって、そして街頭ではこうした令和新選組で参加してもらう。ぜひ一緒にやりましょう。